今日はタイヤ交換を手組みでやります。それでは参りましょう。レッツゴー。マーブラックノリオ TV 驚きを届けるちゃんたちの情熱どこまでもベーション。若い方なんかはお店にね、カスタムを出したりとかするとお金がかかっちゃって、その分工賃の方でお金取られちゃうので、カスタムのお金が減ってしまうと思うんですけども、こういうタイヤ交換なんかっていうのも意外にお金がかかってしまいますので、それなので少しでもね、自分でやって、そして工賃を浮かせて、浮いた工賃のお金をカスタムに回すということで、頑張って手組みを自分でやってみましょう。お教えします。そして若い頃に散々やったよっていうおじさま方、マーブラもいいお年でございます。一緒にね、手組みをして、運動不足だと思うので、一緒に運動をして、そして浮いた工賃でカスタムを楽しみましょう。流れとしては、道具の紹介、どんな感じでやっていくのか、こういうところを気をつけてねのポイント、そして最後にエアを充填すると。その流れをね、一通り教えたいと思いますので、私実演でやりますので、できるだけやった側の人間の意見として、いろいろこういうところ気をつけてねとか言っていきたいと思いますので、ぜひ最後までご視聴いただければと思います。それでは早速やっていくんですけども、もうすでにですね、ご覧の通り3本はめました。予行演習しておきました。3本も、3回もそう。やっぱりね、1回だけだとちょっと不安。旅行が多いな。うん。で、2回目ぐらいで、ああ、まあまあこんな感じかなと。で、3回目ぐらいで、ああ、そうそう、こんな感じ、こんな感じ。確認で。旅行じゃないよ。うん。それで、うん、次、4本目。やはりほら、皆さんにどんな感じでやるのかっていうのは、ちょっとできるだけね、失敗も面白いんだけども、今回はサクッとスムーズに教えていきたいと思いますので、早速やってみましょう。私もね、終わらせる方法してて。うん。はい。ちょっとこっち、こ何っち、こっち、手出して。手組み。終わったでしょ。構ってられないの。それでは道具の紹介なんですけども、まずはタイヤとホイール。タイヤはワンリー。中国のメーカーですね。1655016タイヤをはめます。ホイールに関しましては、この間ね、ライブ配信の方でリム修正を一生懸命やった。リムが綺麗になったホイールの SSR SP1R 16インチのホイール幅 6J オフセットがプラス39のホイールに履かせたいと思います。そして、このホイールにこのタイヤをはめるに対して必要な道具は、こちらの虫外し。これはエアを充填した後に虫をはめるときに使います。虫って何？虫はここです。空気入れるところあるんじゃないですか。このキャップ外すと、これあるでしょ。これを、こうやってくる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 、ドライバーみたいな感じで取るんですよ。あ、ビスが入ってんだ。はい。そしてこれが線になってるんです。これを空気入れてはめるときに、こうやってドライバー状にはめていきます。じゃあ、タイヤつけるときはそこは最初に外すんだ。これは外しておきます。タイヤをはめるときは。うん、これがこういう溝状になってまして、ここにガチャッとはまると。それで回せるようになってます。ああ、ほんとだ。凹凸でね。はい。でこぼこしてるね。そうです。虫外しのドライバー。そして、実際の手組みを行うに関しては、このタイヤレバー2本です。これヤフオクとかで、2本で1500円ぐらいで売ってます。全部一緒？大きさ。全部一緒です。片側がこういう鋭利な感じになってて、反対側が引っ掛けられるような感じに、グニッとくの字に曲がってます。この2本を準備していただければ、基本的にはタイヤ交換ができます。そして、これは人それぞれなんですけども、タイヤをはめるときに、ゴムとホイール、摩擦が強くて、タイヤがはまらないので、それなので、ここに、本来だったらビードワックス塗ります。ただ、手持ちにビードワックスがない方は、本当はスプレー式の方がいいです。私はちょっとスプレーがないので、この筆と中性洗剤の合わせたやつ。もう本当、ちょろちょろっと10滴ぐらいに水500ミリぐらい混ぜた。そんな感じの程度のものです。それをタイヤをはめるときにペタペタ。本当はスプレーの方が隅々入るのでスプレーがいいんですけど、ない方はこんな感じでちょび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 こういうビードの部分に塗ってはめていく。こんな感じでやります。こんな感じで道具があれば十分作業ができますので、早速やってみたいと思います。
早速はめるんですけども、こちらのホイールに関しましては、側面部を見ると、裏側の方がボコッとへこんでます。通常の純正ホイールとかだと、こっちの表側の方が、このくぼみがボコッとあります。それの種類がありますので、まずホイールの種類を見比べましょう。表組か裏組かの区別に関しましては、ここのホイール見たときに、一番ボコッとしてるところ。これが裏側の方に寄ってんのか、表側の方に寄ってんのか、それで区別ができます。これは裏側の方に寄ってるので裏組です。裏を上にして組みたいと思います。タイヤのこのビード部分。ここに塗るのもそうなんだけど、一番大事なのは、ここのホイールに接する部分です。ここにビードワックスまたは、私みたいに石鹸水とか、そういうのを塗ってください。石鹸水とか使ってる人は、すぐ乾いちゃうので、それなので、まずは片側だけ塗れば結構です。ジャバジャバ。こんな感じで結構です。ビード部分集中にね。ジャーっと。泡泡ね。そう。はい、泡つけたら、はい、はめます。ぐいっと入れて、ワンチャン調子いいときは、これでガボッと入ります。こんな感じで。ここまでは難しくないのね。そう。ここからです。ここからが肝心要。もう一回洗剤つけて、そしたらまた塗ります。今度。塗ってなかったもう片方の方ですね。ビードのところに塗っていきましょう。すぐ乾いちゃうんで急いでやりましょう。あれでいいんじゃない？ヒゲ剃りのムース。ああ、まあそれでもいいわね。高いよ。はい、そうしたら、私のやり方ね。こっちのくの字になってる方を、まず引っ掛けます。引っ掛けて、一箇所引っ掛けたら、もう一本は鋭利な方。上向きな感じになるようにして入れます。そして横にずらして、はめていく。まだここら辺はすぐにはまります。こうやってはめていきましょう。で、タイヤがそろそろ戻っちゃうなーってぐらいになってきたら、こうやってレバーとレバーの間のタイヤを、入った部分のタイヤを足で押します。で、入れていく。そしたら足をまたさらに、はめていった方のレバーの方に足を入れていって、レバーを抜く。そして、またレバーを入れて、入れるのは真ん中ぐらいがいいです。その後にこっち側に寄せていった方が入りやすいです。そしてまたレバーを起こして、はめる。そしてまた足をレバーの方に持ってって、そしてレバーを抜く。これの繰り返しです。それでやっていくと、こうやってやっていくと、どんどんタイヤをはめるのが硬くなっていきます。それでまた入れて、はい。レバーを起こす。でもこれ、洗剤乾いてきてるんで、だいぶ、ゆる？滑りが悪いです。でも一人で頑張んないと。できる。これで、また塗ります。まあ一応ここら辺も一通り塗っとくといいでしょう。はい。そしたら、またレバー入れる。ずらして。はめる。で、硬くなってきたら、だいたいここが起き上がってるんですよ。それなのにグッと入れる。こうやって落とします。ビードを。さっきの大きいくぼみのところに落とし込む。そうすると、ゴムの余裕ができるので、はめやすくなってきます。こうやってね、どんどん落としていきます。で、また抜く。よいしょ。動画見てるおじさんたち。おじさんもやってるからおじさんも頑張ろう。こんな恥ずかしい格好をせんといかんの。ね。でもね、今タイヤ交換なんかも結構高いから、やっぱ自分でやると結構コスト浮くよ。で、機械を使わなくて済むっていうのはいいよね。まあね。これでどんどんはめてって、タイヤのビードを、ここのホイールの溝のところに落とすっていうのを忘れないでください。これをやらないと一番経ってもはまりません。乾いちゃう。そろそろ、もう大丈夫だと思う。いけると。切れちゃうよ。はい、いけます。はい、来ました。はい、ドヤ顔。簡単でしょ？どうやって？どうやってじゃなくて。
はって言いながらやってたのに、どうやって簡単でしょ。まあ正直、おじさんはちょっとしんどい。しんどいけど、ご覧の通り、4本、今できたんで、頑張ったね。4本できた感じ、これぐらいの息切れです。休憩が挟んだけど、1本でまずこの、洗い。40代中頃だと、こんな感じの消耗具合です。よくわからん。若い方たちだったら、大丈夫大丈夫っていう程度なんで、20代、30代ぐらいの方は、このタイヤ交換するのでも結構1万2万飛んじゃうから、LED のヘッドライトバルブとか余裕で変えちゃうから、ぜひ自分でやりましょう。ごめんなさい。ちなみに今タイヤはめたんですけども、このワンリのタイヤはなかったんですけども、本来の国内メーカーのタイヤとかはめるときは、タイヤにK点マークっていうのがあるんですよ。新品のタイヤでよく見たことあると思うんだけど、黄色の点とか赤い点とかあると思うんだけど、タイヤの側面部に赤い点がある場所。タイヤの中で一番重い場所になります。そして、黄色の点があるところは、タイヤの中で一番軽い場所になります。それで何を言ってんのかって言いますと、ホイールって基本均等に作られてるんじゃないですか。そうなのね。じゃないとバランスがおかしいでしょ。でも5つ星だから均等ではなくない？ああ、いい線作るね。そう、7本スポークとか奇数のスポークの時は、厳密に言うと不均等なんですよ。ただ今はそれ言っちゃうと長い話になっちゃうので、それは置いときますけど、基本的には均等なんだけども、唯一、このエアバルブ、ここだけはこのバルブがついてるから重いじゃないですか。それなので、このタイヤの黄色い点のK点マーク、それをこのエアバルブのところに合わせてタイヤをはめると、タイヤの軽い部分とホイールの重い部分が重なって相殺されやすい。相殺されるじゃない。相殺されやすいので、この後にやるホイールバランスを取るときなんかに、ホイールバランスのズレが少ないと感じになります。言い方悪いけど、中国タイヤとかなんかは、現にこのタイヤなんかもK点マークとか存在しないので、多分、ホイールバランス取ったらえらいずれてる。ただ、皆さんの中でちゃんと、まあ海外タイヤでもK点マークあるやつはちゃんとあるんで、国内タイヤでも、海外タイヤでもK点マークがある場合なんかっていうのは、こだわらない人はいいけども、私はこだわっちゃうんで、K点マークがある場合は、エアバルブのところに合わせて付けた方が、ホイールバランスのズレっていうのは少ないんじゃないかなと思います。早速、エアを充填しましょう。空気入れたらポコンってなるの？なります。今こんな感じ。ただ、さっき、他のタイヤやった時、あんまりならなかったんです。そんなに引っ張りタイヤとかでもないので、音はあんましなかったです。さあ、これでエアを充填するんですけれども、もしご自宅にコンプレッサーがない方なんかは、セルフのガソリンスタンドとかでもいいし、友人でもいいし、ちょっとエア貸してくださいって言えば、ガソリンスタンドの人貸してくれるんで、それでエアを充填してください。バルブコアの虫がついてない状況でエアチャックをつけます。これはバルブコアがついてると、エアの空気の流れが抵抗になってしまうので、それなのでビードを起こすために、まずはバルブコアが虫がついてない状態で空気を入れます。圧力強めがいいってこと？そういうことです。はい、じゃあ入れます。こんな感じで。で、あと裏側。あ、言った。静かでしょ？ほっこりしたね。このタイヤね、静かなんです。これでエアを充填してって、規定の圧力よりもちょっと高いぐらいで入れときましょう。そしたら、このバルブコアと言われる虫を取って、ドライバーにはめて、外したらすぐ入れる。これをやります。これはね、すぐ入れられる人の方がうまい証拠です。エアのロスがないということです。まあいいんだけど。はい、行きます。長い。そうね、本当に。長い。はい。まあこんな感じで入れたら、あとはエアがある程度抜けてますんで、規定の空気圧にセットします。はい、入りました。そしたら最後一応バルブコアのね、確認、ちゃんと閉まってるか。そして最後にエアバルブキャップをつけて、はい、という感じで見事にタイヤはまりました。ただ、ホイールバランス取ってないんですよ。なので、ホイールバランスはさすがに自分ではできない。ホイールバランスだけはガソリンスタンドとかカーショップとか、はたまたレンタルガレージ、自分でやるっていうのもありだし、
まあそういうところなんかでお願いするっていうのはいいんじゃないかなと思います。私はレンタルガレージにこれを持ってって、お店とかだと5グラムぐらいのズレだったらやらないとかっていうお店も中にはあるので、それなので私はそれゼロまできっちり合わせたいので、私はレンタルガレージで気が済むまで自分でやります。ということで、こんな感じで4本はめました。以前ね、こちら視聴者さんからいただいたホイールで、まあこの間ライブ配信でリムのガリ傷もね、綺麗に修正して、それで今回また新しいタイヤを履いたということで、これをですね、なんと私の車ではなくて M さんの車に履かせるという、なんという贅沢でしょう。これ M さん、この SP1R のホイールってすごい高いからね。いろいろ言うことはあるけど、はい、そうなんだね。お疲れ様。いや、いいホイールよ。前のタイヤ履けなくなっちゃったんだよね。前のタイヤ、ないよ。前のホイール履けなくなっタイヤの交換をするのに、ベリっちゃったんだよね。あ、17インチ17インチは、あれはもう寿命だね。違うよ。タイヤベリっちゃったんじゃん。寿命だね。で、他のタイヤを履かしてワイヤー出ちゃったから、タイヤを交換してんだよね。だからよっぽど手組みでやった方が綺麗にはめられるよ。まあ悪戦苦闘してたからね。あのタイヤチェンジャーがちょっと動きが悪かったりとか。で、タイヤのチェンジャーのせいじゃないよ。あれはあなたの心情のせいよ。ちょっとね、チェンジャーのあれもありますね。という感じで、これでなんとか4本はめられたので、これで車に履かせる前にホイールをきれいに洗浄して、そしてこの SSR を履かせるということで、まあ、バーベキューをお越しの方は M さんの車両にこのホイールを履かせた状況も見れると思いますので、ぜひ楽しみにしていてください。ぜひ若い方もおじさま方もタイヤの手組み自分でやってみてはいかがでしょうか。ということで最後までご視聴いただきまして誠にありがとうございます。高評価やコメント、ハイプもねしていただけると非常に嬉しいです。同様にですね、他の動画が気になる方はチャンネル登録をしていただいて、ぜひとも他の動画の方もたっぷりと堪能していただければと思います。ということでまたお会いしましょう。さよなら。君とそれ